月曜日のクイズの答え。なかなか間違える人が多い。そんな問題ですね。特にまず2番ね。どこに忘れてきたの？まあ忘れれば forget と思ってるから、Where did you forget it? っていう人、とっても日本人には多い。致命的。それはネイティブには通じてないです。まあ、それに関して、その記憶をどこで完全に忘れたのって意味になって、まあ、何かを置き忘れてきた意味としては使えないんだよね。レフトの方、リーブの方を使わなきゃいけなくて、Where did you leave it? って言わないとダメです。まあ、その逆が一番なんですけどね。パスポート忘れちゃったっていう時は、なんと I forgot my passport で OK なんです。I left my passport はダメ。なんでか。場所言ってないからなんだけど、でもその辺はちゃんと学校で教わってないので、日曜日のレッスンでしっかり皆さんにお伝えしましょう。さて、今日の問題、頑張って。